皆さん、ベムベムです。いつもお世話になっております。はい、今日はこれからのお話をしたいと思います。今までは結構定休のバンドカバーだったりとか、あとはアコースティックギター弾いていただいて、アススター楽曲のカバーだったりとか、結構最近はカバーライブを中心にやってきたんですけれども、実は作詞作曲とかもですね、たまにしてまして、オリジナル曲っていうのも何曲かあります。で、ただやっぱり知らないアーティストのオリジナル曲とかって全然みんな興味ないと思ったので、みんなが好きなカバーライブばっかりやってたんですけど、やっぱりちょっと自分もオリジナル曲のライブまたやりたいなと最近思ってまして、ツイッターの方でアンケートを取らせてもらったら、結構興味ありって投票してくれた方もいたので、またオリジナル曲のライブをやりたいなって思ってます。でですね、いつもは作詞作曲して、編曲はお願いして、そのオケっていうのをライブハウスで流して、それに合わせて歌ってたんですけど、ちょっとまたそれだけだとちょっとあれかなって思って、なんか自分の中での新しい挑戦として、一つちょっと大きなことに挑戦したいと思っていますですね。それをちょっと皆さんにお伝えしたくてですね、私今までちょっと歌だけで、楽器とか伴奏とか編曲とかはもう全部できる人にお願いしてたんですけれども、私の一つの一大決心として、じゃん ウクレレを買いました。ウクレレです。はい、勢いでウクレレを買いました。今まで実はですね、結構ピアノとかギターとか挑戦してはみたんですけど、初日で挫折してきました で それだけだと絶対また挫折するので、ウクレレの弾き語りライブをしたいなって思います。日程はまだ決まってませんが、今年中にはウクレレで弾き語りライブをやりたいと思いますので、今日から練習頑張ります。ぜひ応援していてください。ベムベムのオリジナル曲をウクレレの弾き語りでやりたいと思います。というわけで、本当に楽器全然やったことがないので、ギターとピアノ初日で挫折してるんで、もう3度目の正直ということで、ウクレレ頑張りたいと思います。というわけでですね、じゃあ今から初めてのチューニングというやつをやっていきたいと思います。事前にね、初心者用の YouTube とか見てたんでね、頑張ってチューニングしていきたいと思います。する未来勉強し直してきます。このセットについていた DVD を見て勉強してきます。はい、初心者用 DVD を見てきました。その結果ですね、はい、チューニングができるようになりました。やったー。まあ初日なんで、まずチューニングからということで、なんか普通ベースとかって一番上にある弦、一番低い音だと思ってたんですけど、ウクレレの場合は違うんですね。もうそれすら知らないぐらい初心者なので 練習頑張ります。でですね、 DVD 全部見てきてできるようになったことがあるので、お披露目したいと思います。いきます。ドレミファソラシド弾けるようになりました。こんな感じで練習頑張ります。いや、でもなんか人差し指で全部押さえるコードめっちゃむずい ここでみんな挫折するんだろうな。多分私も挫折しそう。いけ
難しい、頑張ります。弾き語りライブできるように頑張ります。ぜひね、皆さんが先生っていうか、あの採点の先生だと思ってるので、でウェブちゃんと練習したかなっていうのをちょっと見てきてください。チェックして厳しく採点してください。では頑張ります。よろしくお願いします。ビームビームでした。よし今日の練習の成果です。せーのは続くよ、どこまでも農越え山越え旅越えて、遥かな街まで僕たちの楽しい旅の夢つないでる。彼は海の頭、波の騒ぐ磯辺の松原に眠りたなびく友や全然できない。